はい、相まり行政書士法人です。はい、お世話になっております。暗いよ。お掃除会場じゃないのよ。普通に話してましたけど。地声がドだとしたら、電はい、話の高さは、変わんないか。ぐらい。はい、一応頭部上げて。お世話になっております。高すぎでしょう。やり直しです。めっはい、ちゃ暗い声で第一対応されたら、お客様も喋る気なくなるので、電話で爽やかな心地よい声をお届けしてください。はい。相まり行政書士法人千葉でございます。はい、相まり行政書士法人斉藤でございます。